こんにちは。昨日のライブではダイエットとか健康法をたくさんシェアしてくださってありがとうございました。ライブが終わってから思い出したことがあります。夜寝ている間に足がつることってないですか？私は時々足がつって、もうあまりにも痛くて目が覚めます。足の裏だけの小村帰りよりももっとひどい足のふくらはぎがつってどうしようかと思うこともあります。アメリカにはベッドや敷布団のふくらはぎの位置のシーツの下に石鹸をゴロンって置いておくと足がつるのを防止する効果があるっていう言い伝えみたいなのがあるんですね。で、おすすめされているのは純度の高いアイボリー、これなんですけど、っていう石鹸で3ヶ月ごとに交換するといいそうです。私は石鹸はこのアイボリーを使うことがものすごく多いんですが、日本でも台所で使える純度の高い石鹸って売ってますよね。それを使うと同じ効果があるかと思います。私は20年くらい前までは、ココナッツオイルとかオリーブオイルを使って自分で石鹸を作っていました。その頃に仕入れた知識なんですけれども、もともと石鹸っていうのは何かを燃やした後に残る灰を使って作っていたそうで、で、当時はなんかアレッポの石鹸、シリアのアレッポとかが発祥みたいなんですけれども、当時は何かを洗うためというだけではなくて、虫刺されに石鹸をつける薬のような役目も持っていたんだそうです。石鹸ってどこの家にもあるかと思いますが、他にもいろいろな使い方があって、例えばドアとか引き出し、あと窓が開きづらい時にろうそくの代わりに石鹸を使って滑りを良くすることができます。で、引っかかってしまって上げたり下げたりしづらいジッパーも同じ感じですよね。ついでに言うと、ネジとか針とか、あとは DIY で使う機械の潤滑油がない時に石鹸を使うこともできます。あとメガネ、乾いた石鹸をメガネのレンズにグリグリ塗って綺麗な布でちゃんと拭くとメガネの曇りを防ぐことができます。これはマスク着用することが増えてメガネが曇って困るなっていう時に、そんなに高い商品を買って使わなくてもできる技かなと思います。バスルームの鏡に乾いた石鹸をグリグリ塗って綺麗な布で綺麗に拭き取ると湯気による曇りを防止することもできます。でもこれ結構大変です。次に私がずっとやっているのは、外国のいい香りの石鹸をお土産とかでいただいた時に棚で保管しないで衣類の引き出しに保管しています。うちは下の子が若干アトピー体質なので、洗濯をする時に香りのついていない洗剤を使ってるんですね。なので香りは後から引き出しの中で石鹸でつけているっていう感じです。あと洗濯つながりで、洗濯する前に、これはもうみんなやっていることかと思いますが、部分汚れ前もって洗うことありますよね。でも急いでいる時にどうしても部分汚れ洗う暇がない時、乾いた石鹸でこうグリグリしておくだけですぐに洗濯できなくても、何にもしないで洗濯する日までずっと待つよりは効き目があります。うちは家庭菜園やってますよね。で、庭にネズミとかリス、オポッサム、あといろんな虫がよくやってきます。アイリッシュスプリングっていうかなり香りがきつめの緑色の石鹸があるんですね。で、それを私は包丁で 1.5 センチ角ぐらいのサイコロ状に切って庭に置いたり、洗濯用のネットに入れて吊るしたりしています。ここでの鍵は、人間にとっても香りがきついなっていう石鹸を使うことっていうことのようです。純度の高い石鹸を使うと逆に食べられてしまうことがあります。あとは新しい革靴で、あ、なんかこのここなんだか硬くて指が当たって痛いなっていう場所ありますよね。そこに石鹸をグリグリ塗っておくと、あら不思議、革が柔らかくなって履きやすくなります。最後、疫病後自宅でお裁縫する人って増えているかと思います。布に印をつける三角のあれなんて言うんでしたっけ、もう名前忘れちゃったけど、それを切らしている時に石鹸で代用して線を引いたり印をつけたりすることができるので、あら、ないわっていう時にぜひお試しください。
石鹸の使い方のハックみたいになってしまいましたが、まあ、今回はこの辺でおしまいにします。 Stay safe, stay healthy.